はい、というわけでやってまいりました。今日はですね、2020年3月、新車販売台数トップ10ということで、早速見ていきます。はい、では10位、日産ノート。ノートね、この e パワー人気ですよね。まあ人気の装備をプラスした V セレクションが登場と、30万台突破ということで、すごく売れてるみたいですね。はい、では次、日産デイズということでね、デイズが、9位に入ってきましたね。やはりね、コンパクトカーが続くということで、こちらね、2020年の、カーオブザイヤー受賞してるんですね。エクステリアデザインも少しちょっと近未来な感じがしてかっこいいですよね。はい、では続いて8位、トヨタライズということでここで SUV が、出てきましたね。やはりね、コンパクトカーが人気みたいですね。まあライズはね、ダイハツの姉妹車になるんですが、まあトヨタブランドで売って、まあ人気が出たということですよね。はい、では7位、トヨタヤリス出ました。ヤリス7位なんですね。もうちょっと上かなと思ったんですけども、まあまだ販売して間もないですよね。これ完全にね、ちょっとオリンピックっぽいね、なんかデザインもイメージ出してますよね。2020年の WRC に参戦するんですね、ヤリスがね。スポーツ性能が高いなというイメージですね。はい、では6位、ダイハツムーブということでね。やはり K がすごい、人気なんですね。ムーブカスタムも人気ですよね。あ、ムーブカスタムかっこええわ。かっこええぞ、これ。まあ、ムーブはね、この飽きのこないデザインとか、安全性にさらに走りを追求して、バランスの取れたマイベストスタンダードな一台ということですよね。5位行ってみます。ホンダフィット。やっと出ました、ホンダフィット。いやー、これね、いい車だと思うんですよね、私ね。すごいね、やっぱ完成度がかなり高くなってきたなと思います。この4世代目になってね、かなり洗練されて、まあ少しね、価格の方は上がってしまったんですが、まあその分安全性や先進性も上がったという感じですね。まあヒューマンフィットということで、まあ人が心地いいなら車も嬉しいということですよね。まあ長いこと付き合っていきそうな1台ですよね。はい、では4位いきます。4位、スズキスペーシア。やはり K ですね。これね、スペーシアね、名前のごとく室内がね、すっごい広くて使い勝手がいいんですよね。いろんなところにね、隠れ扉とか、すごいね、機能性も、いいなと思います。ちなみに、スペーシアカスタムも、人気ですよね。ではね、3月の、トップ3行ってみようと思います。はい、では3位、トヨタカローラということで出ましたね。やはりね、カローラって人気なんですね。まあ、昔からあるブランドなんですが、やはりこの根強いですよね、この、セダンタイプ。そしてこのセダンと、このハッチバックね、まあ、カローラスポーツということで、まあ、若者向けにもだいぶなってきましたよね。やはり少しね、ちょっとおじさん向けの、デザインだなというイメージがありましたが、ここへ来てちょっと若者向けにシフトチェンジしてきたなという感じがしますね。で、意外とね、そんな高くないんですよね。この普通のカローラの方で、193万6千円からなんですね。で、カローラスポーツは216万9千円ということで、まあ、やはりね、トヨタということで、それなりの高級感もあって、で、この価格帯で抑えてると。まあ、人気がね、出てますよね。はい。では、2位行ってみようと思います。2位、ダイハツタントということで。いやー、やはりね、K が人気なんですね。タントね、やっぱかっこよくなりましたよね。まあ、グッドデザインということで、すごいね、やっぱシンプルなデザインですよね。まあ、最近はね、個性っていうのがね、結構省かれてきてるなというイメージもあります。で、タントはね、今回次世代スマートアシストと、まあ、いつもの運転をしやすくすると、まあ、視界性がかなりいいなと。で、ヒヤリの回避をサポートすると、安全運転サポートもついてると。もしもの被害を減らすと、事故の時も、まあ、フレームがしっかりしてるんで、まあ、最小限に抑えられるよと。いうことですね。まあ、こういったね、全世代で、まあ、受け入れられる、まあ、新世代のライフパートナーということですよね。こちら、B ピラーがね、なくて、すごい、この大開口なんですね。
こちら普通のね、担当で、164万4500円なんですね。で、WLTC モードでね、20.0kPa と、まあ優秀ですよね。やっぱり K の魅力ってね、この辺ですよね。価格帯が、まあ、100万円台で抑えれると。で、それで、まあ、燃費もね、そこそこいいということですよね。はい。では、1位行ってみましょう。1位何かな？まあ、私はね、予想ついてるんですけども。1位ね、あれしかないっしょ、やっぱ。1位。で、ホンダ N-BOX ということで。やはり来ましたね、N-BOX。いやー、やっぱね、売れに売れてますよね。もう K の中でもね、もうダントツですよね。ちなみにね、販売台数、2位のね、担当が、17,370台売ってます。で、1位の N-BOX が、22,078台売ってるんですね。まあ、その差、5000台ということで、まあ、1ヶ月でね、これぐらいのダントツの差があるんですね。3位のカローラで16,000台ですね。まあ、主な価格帯でいきますと、N-BOX の G ホンダセンシングで141万1300円ですね。WLTC モードは 21.8kPa と。N-BOX カスタムで199万6500円ね。まあ、こちらも200万切ってますね。それで WLTC モードで 20.2kPa と。まあ燃費もね、価格帯も、さっきのね、担当とそんなに変わらないんですけども、やはりね、N-BOX が支持されてるということなんですね。N-BOX ね、やっぱね、外観もいいんですけど、私はね、この内装がすごい好きだなと思うんですよね。すごいね、やっぱデザインセンスがいいなと思うんですよ。パネルのね、色目一つにしても、ブラウン系でね、うまくまとめてるなと。いう感じがするんですよね。結構ね、この車というよりも家のねリビングと言いますか、すごいね親しみやすい、環境のデザインかなと思いますね。ちなみに私のね動画の方、こちら貼ってます。下の概要欄とこの i ボタンね、押してみてください。 N-BOX のね試乗動画とか、いっぱい出してますので、内装の具合とか、まあ、走りの感じね、そういうの、再生リストを貼ってますので、皆さん、参考にしてくださいね。はい、いかがでしたかね。2020年3月、販売台数売上トップ10ということでね、やはりね、小型車がかなり、人気でしたよね。その中でもやっぱ K がね、人気なんだなと思いました。私のチャンネルが面白ければ皆さんグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。はい。というわけで、2020年3月トップ10でした。じゃあね、バーイシュー。